ハロー、高木です。今回は高木賞地元に帰ってきました。俺の地元が東大阪っていうところで、それこそ東大阪のね、花園万博っていう、そういうイベントとかもね、出させてもらってるんですけど、俺の出身が、その、氷体山なんですよ。まあ、同じ東大阪で、地元わからんよな。まあ、とりあえず、俺の地元で、ちょっと面白いホテルがあるということで、久しぶりに地元の方まで帰ってきました。こちら、東大阪の布施でございます。いや、ここも昔はすっごい治安悪かったんよ。全国で一番ひったくりの多い町とか、そんなこと言われてたんですよね。まあ、そんなね、東大阪、布施も変わりましたよ。今回行きたいのが、東大阪のここのステーキに、あ、こう見えますか皆さん。商店街があるんですよ。あの、商店街が丸ごとホテルになったと。そんな情報を聞きつけて、今回竹脇町ちょっと回ったり、地元でゆっくりしてよ。おい、たまには地元に帰らせてくれよ。商店街丸ごとホテルっていう、ほんまに名前の通り、あっこに見える商店街が、意味わからんよな。みんな俺の言ってる意味わからんよな。俺も言いながら意味わからんもん。商店街がホテルなんよ。だから、ホテルのフロントがあって、で、そのフロントから部屋が、までそのまた別で移動すんねんけど、それも商店街を通っていくんよ。みんな多分よく分かってる。お、配信者や。配信者、野生の配信者。まさか地元で野生の配信者を見ることになるとは。行ってみないと分からないと思うんで、早速そちらの商店街が丸ごと、ホテルになったという、場所、果たして泊まり心地はいいのかどうかという、はい、感じの検証をやっていきたいと思います。では早速そちらに泊まっていきましょう。竹脇賞近鉄ステーキ。こっから徒歩2分ぐらいらしいけど、どこだ。いやでも嬉しいよ、地元でそんな話題になってるホテルがあるなんて。あ、ここや。着きました。こちらがそのホテルです。清島洋服、そこに世界ホテルっていう看板がある。つまりこの清島っていう洋服店がもともと空き家やったらしいで、なんかその空き家の商店街の雰囲気を残したいから、その良さを残したいから、あえてそこは消さずに当時のままやねんって。だから消さずに置いたままでホテルもやってますよっていう。これが丸ごと商店街ホテルです。だからここから見、この見える道がホテルのロビーみたいなもんやからね。商店街シャッターが閉まってしまったお店をリノベーションして客室フロントにしておりまして、はい、今お越しいただいているフロントは地図に目を向けていただきますと、真ん中下ラボマークの建物でございます。同じ色で塗りつぶされている場所が全て客室棟となっておりまして、商店街の中に客室が点在をしております。またこの度はですね、朝食銭湯付きというプランをご予約いただいております。実は当館の大浴場は町の銭湯さん、そして朝食会場は町の喫茶店となっております。近隣の店舗さんと協力をしながらホテルの機能自体を商店街の中で賄っていただいておりまして、もうこの商店街が丸ごとホテルでございますよというようなご案内をしております。ぜひこの町の日常をお楽しみくださいというふうに申し上げております。青色のカードでございまして、我々世界パスと呼んでおります。行ってきます。大阪では3番目に大きな商店街でございます。あ、そんなでかかったの。そうなんです。あちらの赤色のような光っておりますはい、わかりました。はい、小学校中学ぐらい、え、布施ラインシネマ奥。そうです、あのローソンが今。そうですよね。あ、懐かしい、中学生ぶりに来ました。懐かしい、そこか。こちらが客室棟でございます。看板見上げていただくと、喫茶店、和菓子屋さん、熱爆骨継ぎという形になっておりますが、はいはいはい、今日は一番手前の円の、もともと喫茶店だった建物にお宿泊いただきます。では入り口がオートロックになっておりますので、はい、先ほどの世界パス中から出していただいて、パスワードのご確認をご一緒にお願いいたします。こちら同様の客室棟でございました。他にもすぐにお客様ご案内してあります。で、お米が
男女共有のもので分けさせていただいてます。ぜひ銭湯さん向かっていただきたいんですが、また明日の朝ものシャワー浴びたいようであればご活用ください。こちらも1階部分が男女共有のもの、2階部分が女性専用のものとなっております。分かりました。行きますね。で、今回が2番のベッドでございます。はい。通常であれば他にもお客様がここに入るような形になるんですけれども、はい、この度はあのお一人でお泊まりいただける形でございますので、分かりました。ということで、改めて今回泊まる部屋です。4人泊まれんねんな。1、2、3、4、ここから入ってきて一番近い部屋入り口から一番近い部屋、ここにカードキーをかざして入って、で、4つあるベッドのうちの1つ。あ、でもさ、あのさっきあのお姉さんも言ってたけどさ、今日はお客さんがそんなに泊まってないので、あのここの部屋一人ですって言ってたけど、知らんかったんけど完全に相部屋やねんな。だからこんな風に喋られへんかったってことやんな。別の部屋にはおるらしいけど、他にも埋まってたらここにも居張って、で上横の上っておるからさ、よかったー本当に日にもよると思うけど、今日平日やからさ、何もない平日やから多分空いてたんかな。え、てかさ、やばくない？この商店街が一つとなって協力し合ってるから、こいつをかざせば何でもできるみたいな感じだったね。昔ながらのこの伏せの銭湯にも入れるし、で明日は無料でこの伏せの商店街の中にある喫茶店で朝食が食べれるっていう。2階は女性専用って書いてたな。1階はさっき話し声が聞こえてきて、あのカップルが泊まってるみたいです。キャッキャしてた。ちょっとどうせやったら出かけるか。よっしゃ、すごっ。ほんまにこれが丸ごとホテルってことやもんな。さっきも説明してくれたけど、ここはもともと喫茶店だから、俺もともと喫茶店やったとこに泊まってる。こっちは高級和菓子店やったとこをリノベーションしてる。こっちは骨継ぎっていうとこをリノベーションしてる。ラインシネマ、そう、これがさっき言ってた伏せラインシネマっていう俺がよく言ってた映画館があったとこがコンビニになってる。ローソンになってやがる。どこ行こうかな。八ごとホテル館内図を見てます。なんかね、あのホテルもともとオーナーさんが空き家をリノベーションするっていう取り組みをしてたらしいよね。でなんかその空き家問題の解決みたいなのを通じて、言えば街全体を盛り上げたいみたいな感じで始めたらしい。もともとだから780店舗ぐらいあったらしいよ。さっきお姉さん言ってたもんな、日本で3番目に大きい。それが今400店舗ぐらいになっています。それでもそんだけあんねんけどな。今日晩飯何も食ってへんから、どうすならなんか晩飯を食べたい。すごいよ、選び放題やで。今これ言うたらホテルの廊下を歩いてるけど、ホテルの廊下を歩きながら好きなご飯屋さんが選べるってことだからね。うん、ほとんど閉まってるけどな。うわ、町ごとホテルの加盟店や。行ってみるか。お一人様大歓迎。撮影してて。YouTube？ あ、そうです。そうやんね。はい。あ、わかります。一人で食べに行ったりとか。あ、わかります？何だっけ、車でエロいとこ行けへんかった？エロいとこ行ってるか分からへんけど。洋館みたいなとこ。そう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 。行きました行きました。いろいろ動画見ながら。あ、ほんまですか？はいはいはい。東大阪の人。僕東大阪です。それで。そう、それでちょっと帰ってきて、はいはい、東大阪の伏せでちょっとそういうのあるって聞いて、はいはいはい、回しながら行ってて大丈夫ですかっていう。いやいやいや、あれですか、ホテルなんでちょっとサービスさせてもらってて、はいはいはい、引き出しとドリンク、はい、ビンビールとかチューハイとか、はいはいはい、ハイボールとかが2杯ついてるっていうのを、はい、ちょっと休みにさせてもらってるので、あ、そうなんですね。ドリンクはアルコールいけるんだから。アルコールはそうですね、もう止まるんで今日は。顔ちっちゃい。顔ちっちゃい。マスクしてるんで分かんないですよ。取ったらめちゃくちゃでかいかもしれない。もしよかったらお父さんも飲んでください。お疲れ様です。今大阪には住んでる。大阪に住んでます。それこそ伏せのラインシネマとかよく通ってて。はいはい。
セガとか。セガ。そうそうね。ゆうちゃみ。ゆうちゃみが全国ネットで以前っていうとこのセガのゲームセンターで遊んでましたと思って言って。あ、そうなんよ。だから大丈夫なん自分が。東大阪っ子はそうですね。セガ行ってとか。ちなみに僕のことチャンネル登録してくれてます？僕あのね、多分ね、家のタブレットでは全部入ってる。え、ほんまっすか？だからすぐ今日分かったでしょ。そっか。いや、今のなんか、いや、してませんねんっていう街やったけど。何名様ですか？飲んでどうぞみたいなリズムがあるじゃないですか。はいはいはい、接客の。それじゃなくて、あ、動いてるっていう。芋感いたお兄ちゃん動いてるみたいな。あんま嬉しくないな、非合格あのイメージか。世代で言ったらね、なんかこう割と20代とかが多いんですけど、最近はもう40代、50代が増えてきて、僕らがね、反対の意味で意識してます。50代になってくるから、はいはい、まあ、今主流の人たちが見てるものを吸収するのにも時間がかかる。でもお父さん20代ですよね。僕がでしょ、はい、何年か前だね。いいの？うございます。今世界ホテルに泊まる。そうです。なんかもうあれが商店街丸ごとっていうので。どっか丸ごと。もう今来たさっき1時間2時間前に来てチェックインして、もう直行です。ここ。おいしそうしそうしそう。もともと確かここって伏せってあるですよね。全国ひったくりナンバーワンみたいな。あんま違う。そうそう、ひったくりナンバーワンっていうか元気な街ナンバーワン。元気な街、よく言えば確かに活発な。そうですね。このままじゃあちょっと。ひとっぷろ浴びてきます。おでーん。それでバタバタとすみません、ありがとうございます。ありがとうございます。あ、顔がちょっと赤くなってるぞ。ということで、まずね、あのすごい元気な街ということは皆さんにあのお伝わったでしょうか。さっぷ、まあでも今言ったらちょっと気持ちいいやろな。すげえ、なんかかっこいい神社ある。すごい街だな。うわ、いいな。壁紙に富士山あんねやろな。いらっしゃいませ。くしょ。ボンターメが入ってんの。なんでボンターメが入ってんの。この雰囲気エグい。この横からさ、女の人の声が聞こえてくるのもなんか、マジ小学生の時思い出すわ。なんかな、向こうのとこにおかんがおったら言うねんな。おかんとか言って。いや、これは昭和。この令和の時代に平成飛び越えて、これはマジ昭和。マジ昭和。てんのと普通に寄ってんので顔赤。いただきます。寄った、回った。あ、猫、猫たん。あー、すごい。めっちゃ顔赤くない？めっちゃ最高の気分です。わ、これ外荒れてたら湯冷めしそうやけど、いいな。このセットがいいよな、全体のね、商店街丸ごと。ちょっと待って、俺酔いすぎて何喋ってるか分かれへんかもしれん。ちょっと怖い。ちょっと待って。ゴキブリおって、ゴキブリのなんか羽が羽ばたこうとしたからさ、羽ばたけだぶらしてた。カエル化ですね、カエル化事案ですね。腕疲れた。なんで俺のカメラこんな重いね。この商店街、朝起きた時点ではもう多分すごい、今ほとんどね閉まってるけど、明日の朝は空いてるんで食べ歩きしたりとか、あとはそっか、モーニングがそもそもねこのホテルのセットでついてるから、モーニングしつつ食べ歩きもちょっとしたいな。電気でこれ消すんよ。これや。私は寝たいと思います。で、明日朝で喫茶店で11時までに喫茶店に行かなければいけないので、良い子は早めに寝て明日に備えましょう。おやすみ。
ございます。うわマジで普通の商店街だ。はい、ということで今からチェックアウトしに行きます。朝の模様はこんな感じです。真横が靴屋さんなんや。あでもやっぱ朝は賑わってますね。代わりで泊まってたカップルがチェックアウトしてた。カップ入ったから無事チェックアウトできました。今からモーニングを食べに行きます。めっちゃ昔ながらの喫茶店やな。奥に入ってきますか。クチャタバコみんな吸ってるけどでもそれがいいってわかる。いやあの雰囲気マジたまらんねんけど、ちょっと幸せすぎたな。いやマジでほんまに何やろ、朝から喫茶店に行ってコーヒーを飲むっていうだけで人生幸せ、幸福度上がってるわ。なんやろな、やっぱこういう体験がお金だけじゃないというか、なんか付加価値的なことを感じますね。いや充実してるぞ。しかも昨日ちょっと雨降りかけててんけど、いい天気だ。コニャルちゃんからあんなあのキャラクターってあんな黒かったっけ。え沖縄行ってきた沖縄行ってきたみたいな黒さしてんだけど、俺がもともと住んでた場所が氷点余ってとかねんけど、なるチャリやったら40分ぐらいかかんのかな。俺からしたらこの伏せに来るっていうのが大冒険なわけよ。なんか俺の中での都会みたい、ここが世界の中心ぐらいに思ってて、俺の氷点余ってとか結構まあちょっと田舎の方なのね、大阪の中でも。伏せはまあまだこんな感じでちょっと逃げ張ってるから、ほんまにその子供の時の感覚やねんけど海外に行くぐらいの気持ちだったもん。それぐらい魅力的な街でしたね、ここはね。映画館とかもあるし。コロッケ一つください。今食べます。はい、このコロッケ70円、出来たて。うん、やっぱ幸せじゃ。絶対俺あんま ASMR 得意じゃないけどな。え、ちゃんと伝わってる。たこ焼きも買いました。一人のユーチューバーってすごいね。ちょっと待って、ここに載してるやつおる。こんな長いことユーチューブやってるやつでこんな。いただきます。うわー、暑そう。あほほほ、あこあこあこ、やばいかもしれない。あ、終わった。危ない、死ぬかと思った。はい、というわけでね、こんな感じで泊まれる商店街、商店街丸々ホテルにした、場所に泊まってみました。今回の検証なんですけど、ホテル商店街泊まり心地めちゃくちゃ良かったです。てかその泊まるっていうこと以上にその地域の貢献的な感じでさ、いろんなとこ巡れるやん。で多分ああいうチケットというかさ、なんかあったやん、これを見したら無料で食べれるとかさ、なんかあれがなかったらさ、まあいいかなわざわざとかっていう感覚にもなるやんか。けどあれがあることによって、あ行こうってなるから、伏せという街を堪能できた気がします。はい、というわけでこの動画がいいと思ったらコメント高評価チャンネル登録よろしくお願いします。皆さんもぜひ高役所の地元の伏せ行ってみてください。そんな感じでした。たこ焼きが熱いです。完全に口の中の上のあの方が火傷して、はい、ベロベロになってます。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。人はいない。